はい、どうもピンハゲです。はい、この前ねベーステクニックチャレンジという企画の動画を出しまして、まあ言っちゃえばこのベースフレーズ弾いてみろやっていうね、まあ挑戦的な動画を出したんですけども、そちらのね、投稿がすごいいっぱい集まりましてありがとうございます。はい、今回はその凄腕ベーシストたちのね動画を紹介していこうかと思います。で、皆さん今回ねフリースタイルというところがあったと思います。こちら、はい、僕のフレーズをねコピーしつつ、もういわば皆さんのリーサルウェポンフレーズをこの一小節にねもうギュッと凝縮して敷き詰めてほしいということでした。で、実はこのタイトルベーステクニックチャレンジというタイトルは僕のためのタイトルでございまして、もう凄腕ベーシストたちが一小節にこうギュッて敷き詰められたこのリーサルウェポンフレーズ、こちらはねもう全部弾いていこうかと思います。全部弾きます。で、早速ベーステクニックチャレンジ、この新曲のトップバッター紹介していきたいと思います。こちらどうぞ。はい、今回の最速猛者でございます。めっちゃ良かったね。企画動画を出したのが午後7時だったと思うんですけど、まあ今日はないだろうなーと思って、まあ早めに寝たんですよ。で、早めに寝て起きたら、なんか何人かね、投稿しててすでに。で、その中でおそらく最速がね、この足立さんという最速猛者でございました。でね、初めての方のために一応言っておきますけど、猛者って何みたいな。で、僕がこの企画をやり始めて1回目の動画の時に、僕がシンプルにね、猛者のことを猛者と言い間違え、たことによって、しかもめちゃくちゃ連呼したんですよ。猛者猛者ってね。で、気づいたらなんかカタカナの猛者で定着してたので、このまま猛者としてね、すげえベーシストのことを猛者と言わせていただいております。ピン上げでございます。はい、ご紹介が長くなりましたので、ね、早速弾いていきたいと思います。リストバンド猛者ですよね。ディストーションのサウンドがすごい気持ちよくて、スラップ奏法とも相まってめちゃくちゃいいサウンドになってると思います。最後のフリースタイルのドゥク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 っていうロータリー奏法って言うんですけど、それもねなかなか粒が揃ってて難しいんじゃないかと思います。聞いていきましょうか。次の方、こちら。はい、DIY 猛者ですね。で、僕もね昔こういうフィンガーランプとかをね、これ木を削って作ったりしたもんですよ。うん、楽しいんだよね。うん、ゴーストノートの音めっちゃ気持ちいいですよね。弾いていきましょう。次の人、こちら。イヤホン猛者ですね。個人的に今回参加してくれた中で一番音が好きです。好きです。そんでめっちゃうまいっていう、しかもなんかちょっとイケメン感漂ってるし、なんかちょっと撮影慣れもしてそうだ、背景もちょっとおしゃれな感じに使っていきましょう。次の人はこちら。ベリーソフトタッチ猛者です。右手のタッチが軽い。もうこんなに右手軽い人を初めて見たって言ったらちょっと持ってますけど、ちょっと持ってますけど、相当いない。まさにソフトタッチフリースタイルと言っても過言ではありません。いきましょう。次の人はこちらです。
シンプルに女子猛者ですね。ちょっとテンポ遅いんですけど、でもなんか頑張って弾いてくれてるこの姿、ちょっとね、込み上がってくるものがありますよね。ちなみに嫁さんのね、一番のお気に入りらしいです。はい、このベーシストは嫁一番のお気に入り猛者です。フリースタイルの時だけ音圧が 1.2 倍くらいになったので、めっちゃ気合を感じました。そのフリースタイルをね、聞いていきましょう。次の人こっちやろ。チキンモーチャですね。チキンスープっていうバンドでね、いつも参加していただいております。ありがとうございます。過去にミュージックビデオにね、出させてもらったりとかして、いろいろと遊んでおりました。よければチキンスープピンハゲで調べれば多分出てくると思いますので、見てみてください。じゃあ弾いていきますか。次の方こちら。まあ、皆さん思った通りの高校生猛者です。ベース歴2年ってことはもう相当練習してきてますよね。で、その2年間の中でリーサルウェポンフレーズを磨いて磨いてきて、一小節にそれを詰め込んできたフレーズを弾きましょう。次の方はこちら。これはビューティフルベース猛者ですね。僕個人的にこのベースめちゃくちゃ好きでした。もうずっと見てられるくらい素敵。フリースタイルは高速プルとハーモニクスの混合フレーズで、なかなか際どい感じですが、いってみましょう。次の方はこちら。良すぎ猛者ですね。で、この猛者もめちゃくちゃ速かったんですよ。確かね、2番目か3番目くらいに早く投稿してきてて、フリースタイル11連 ×3 って説明されてるんですけど、ちょっとね、手元メコピできなくて、ちょっと僕的にアレンジして弾いてみました。こちらどうぞ。次のこと、次のフィンガー猛者です。事故で左手の人差し指を失ってしまったので、左手3本指で弾きましたとのことです。ちょっとすごすぎんか。しかも人差し指のところになんか神様みたいなの宿ってますよね。っていうことで弾いていく。次こちら。絶対ブラック猛者ですね。ベースも黒いし、マスクも黒い。もう絶対黒好きですよね。で、なんかいつもこういうところもちょっと黒いので、絶対黒好き。ちなみに、これが最後のご紹介動画となりました。たくさんのご参加ありがとうございます。それでは最後のフリースタイル弾いていきましょう。はい、いかがだったでしょうか。僕的に結構難しかったと思うんですけど、結構惹かれちゃいましたね。で、今回ね、たくさんのご参加ありがとうございました。もう全部見ましたけども、みんなやっぱベースうめえな。
僕もこれから精進してね、ベースをもっともっと練習していきたいと思います。ってちょっと待てよと、ちょっと待てよビンハゲと、おいおいお前のフリースタイルフレーズ見てへんぞと思ったそこのね、見てへんぞ猛者の皆さん、安心してください。最後に僕のフリースタイルフレーズをね、お見せしてこの動画をお別れとさせていただきます。で、今回ご紹介した皆様のフレーズ、そして僕のフレーズ全部ひっくるめてね、ぜひ感想コメントでお待ちしておりますのでね、気軽にこいつうめえなとか、こいつはちょっとあれだな、こいつはちょっとあれだな、ちょっとやめてほしいんですけども、おいピンハゲお前のフレーズちょっとしょぼいんちゃうかとかね、そんなんでも全然いいので、気軽にねコメントください。感想お待ちしておりますのでよろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。じゃあね、からのフレーズどうぞ。次の方こちら。次の方はこちら。次の方はこちら。次の方はこちら。